マロニー、マロニーさん、マロニーさん、熱っ、伸びきっちゃって、マロ兄さん、なんいいじゃん、友達だからいいじゃん。ああ、マロニーも運転免許持ってるよ。うん。だってみんな金杯とかも食べたりしてんじゃん。いいんだって、それでもね、暇なリスナーが見てくれるんだって。まあ、これ美味しくないな、うんうん、これはね、これはあのステマじゃなくて本当にまずいよ肉まるちゃんデカまるまずい、まずいよ、これは。試食した人たちが、多分ね、あれを、あの、麻痺してるね、舌が。ステマとか言うけど、だって別にあれじゃん、美味しいか美味しくないかとか、高評価するとか低評価するかは自分が決めることじゃんって。好みがあるから、ステマじゃないもクソもねえんだって。だからステマっていうのは美味しくないのに嘘を言うんだよ。だから美味しいとか、そう、嘘つくのはやめましょうとか、なんかあのクソプロレスラーが言ってたけど、だってその人のさ、じゃあの大物配信者がこういう商品レビューをして美味しくないのに美味しいって言ったら、それはステマなの。だからそれやめろとか、なんかクソプロレスラーが言ってんだよ。お金もらえるんだって、あのその宣伝すると。うん、美味しいか美味しくないか実際だって自分次第じゃん。うん、だから捨て間もクソもねえよ。だからな、大物配信者まだこのマルちゃんはレビューしてない。うん、まあ正直美味しくないよ。安いから。